なんて見たら、お、いなさそうかな。あ、いないんじゃね。ああ、もう前世紀と比べたらずいぶんいないんじゃなかろうか。めちゃくちゃおるで。おい、これめちゃくちゃおるでな。もう無理じゃん。場所取りできないね、これね。こっち無理だね。あ、もう、全面的に車だらけだ。ああ、やってるやってる。そこに立ってる人がいるね。ちょっとこの辺陣取ってみる。この辺とか陣取れそうだな、普通にな。いいね。なんともまあ穏やかなもんだね。こうだってよ。よいしょ。落としてみるか。どのぐらいの位置だろうな。とりあえず表層でやってみようか。でかいのは潜ってる。そうか。じゃあちょっと下の方落としてみるか。まあ今から落として間に合ってるかどうかわからんが。あ、でも食ってるわ。食ってる食ってる。あらー、でかっ。すっげえでけえ。一瞬食われたんだかな。来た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 。いや、かからんかったか。かからんかった。めっちゃ食われたんだけどな。ちょっと針が小さすぎんのか、逆に。ちょっと待って、一回あげるか。あー、かかってんのか。これかかってるくさいな。え、めっちゃ重たいが、引っ張られてるって感じではない。根がかってんのか。サビキが根がかるなんてことある。潜られたのかもね。それで引っ張って外れるっていう、そういうあれかもしれない。ちょっと、はい、行っておいで。一回そこまで沈めて、OK。かかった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 。かかったよな。いやー、でも来てるか来てるか来てるか。いや、わかんない。また逃げられてんのか。逃げられたな。外れた。外れたね。ちょっと待って、針3本あるよ。これ1本。うん、上の方のサバも食われてる。サビキの針丸々1本取られてるわ。どうしよう。劣化してたか、まあ切れたのかな今ので。よかろうて。そうね。ていうか今すぐにでも交換したいけど、交換したいなら交換した方がいい。まあね。まあでも2本あるからさ、交換するのに時間かかるから、来てる時間帯であるなら2本で粘った方が。ちょっとサビキ持ってくるか今。新しいやつちょっと置いといて。なんだ、食われてるな。食われてるな。よかった。ちょうどいいタイミングで戻ってきた。食われてる。危ね。来てたね。逃げられてるね。完全にね、持ってかれてるね、これね。危なかった。本当に落ちるとこだった。まあ竿もう一つあるとはいえ、もう来たらゴリ巻いた方がいいよ。すぐゴリ巻く。
サビキのハリス細いからね。それはそう。よいしょ。針全部取られた。針全部取られたわ。3つともなくなった。ウケる。針3つとも取られてるわ。2回転だな。 OK。 かかった。逃がさない。今度という今度に逃がさない。ああ、来た。俺初めて来た。でけえ。はい、来た。ちょっと待って。マジでけえ。すげえでけえ。なんだったらこの1匹でもう帰ってもいいぐらいだ。今日十分だわ、戦果としては。あ、引いた。よし。あ、でも小魚ですね。なんか引きが弱いと思ったら、そうね、ちょっとサバではないわこいつ。何これ、食えんのこれ。ソイっぽい。まあちょっといいサイズだし持って帰ってやるか。釣れる釣りはいいな。本当だね。前半の4時間近く俺は何をしてたんだ。よし、ちょっと中層のあたりがいいな。できればな。この辺とかか。あ、早速いや、来てるか。目の前跳ねてる。サバですね。バレない。これ逃げられるぞそのうち。切られた。はい、サバ2匹目。全然見えねえ。でも最初のやつより小さいわ。1.5 リットルのペットボトルって31センチだぞ。ふかしてんじゃないの。ちょうど今ね、凍らせてる 1.5 リットルのペットボトルと並んでんだよ。だって小さい方のサバがそれぐらいだよ。だから大きい方のサバもうちょっと大きいわ。35とかあるかもしれない。次デカサバするならそうだね、ハリスが太い仕掛けが欲しい。すぐポンポン切れるんだもん。一応ドラグ調整で切れるのにできるけど、まだもう切れてるところがね、揚げた後なのよ。こう海面から揚げるでしょ。その瞬間切れてんだわ。それさ、ハリスの大元のところが切れてんだったらさ、それで対応できるっていう理由になるかもしれないけど、綺麗に針のところが切れてんだよ。ハリスとリーダーと1号、そうスペック的にそうだった。そういう風に書いてあったよ。針6号のハリス1号のサビキ仕掛けだった。